Il mise sur une victoire contre Ignachov grâce à ses combinaisons pour rejoindre les rangs des meilleurs combattants du K1. Nous accueillons maintenant Alexei Ignachov. ブレギーはすでにこの世界で戦っていくに十分な体を持ち合わせています。日々のスパーで元王者ゴーストの技術を体感し吸い上げてきたビヨン・ブレギーがリングに上がりました。 Son adversaire, il arrive maintenant, John Breguet. Mètre 02, pèse 120 kg, 6 combats, 4 victoires dont 3 par KO et 2 défaites. Face à lui, Alexei Ignachov qui vient de Biélorussie, 24 ans, 1m96, 108 kg, 600, 61 combats, 56 victoires dont 30 par KO et 5 défaites. Combat en kickboxing de 5 reprises de 3 minutes. Les juges, messieurs Kurozumi, Guri, Ravel, arbitre de la rencontre, monsieur Shimada. ザ・スコーピオン、アレクセイ・イグナショフがこのパリに上陸しています。相手はあのホースト擁するボスジムからビヨン・ブレギー。今両者がリングの中央に集められます。まあこのイグナショフも谷川さん、はい、今年 K-1 王者となる可能性を持った一人ですからね。なんか若手の中で一番怖い存在ですね。はい、まあ、昨年はニコラスを KO で下してフィリオネは判定で惜敗しましたが、まあ、グランプリでも結局優勝はできませんでしたが、しかししてもおかしくない力を持ってましたからね。でこのブレイギー選手対戦相手、この選手も将来性のある選手なんですよ。ジャッジ1ラウンド開始のゴングが鳴りました。注目のアレクセイ・イグナショフのファイトです。まあ、イグナショフに関してですね、まあ、本当に今回はですね、特別ルートに繋がないということがですね、はい、いかに戦うかということですよね。今回は K-1 特別ルールで行われますが、ただこれ膝蹴りがなくてもイグナショフはあのフィリオ戦ですか、はい、見せた強烈な前蹴りというのもね、前蹴りね、あとはもう本当にローキックもいいですし、はい、ものすごい武器ですからね、あの前蹴りは ね、 でただあのビヨン・ブレギーもこのローキックがいいんですよね。はい、結局イグナショフでかいですからね。2メーター2センチのビヨン・ブレギー、イグナショフは196センチ、まあ、イグナショフもあの自分が見上げる形で試合をするのはなかなかないんだという ね、 そうですね、ことを話していましたが、まあ、またイグナショフ自体がですね、ヨーロッパで何度も戦ってるんですよね。あ、で、はいはいはい、この選手はあのロブ・カーマンの引退の相手を務めたりですね、はい、あの1ヶ月に1回ぐらいのもう試合ペースでやってますから、はい、あのヨーロッパの方にもイグナショフ人気というのは確実に出てきてるんですよね。左のストレートで様子を見ていきましたビヨン・ブレギー。
ホーストを師と仰いでボスジムの門を叩いたのが去年の1月です。ここはまずは立ち上がりは見ていきます。パンチが一瞬交錯しました。ちょっと試合が膠着しますね、まずは慎重に見ている。一方ビヨンブレギーのこの最大の必殺技は先ほど谷川さんからもありましたがローキックですね。ローキックに対して、はい、まあイグナショフの場合ですね、はい、やっぱフィリオとかニコラスにどうやられてますから、そういう意味でどうなのかなっていう、はい、まあ、イグナショフにとっては危険な相手ですよね。これビヨンブレギーは谷川さんあのバックグラウンドは空手の選手なんですよね。空手の選手です、まあ、そういった意味ではイグナショフはニコラスとグランプリで戦い、まあ、立ち上がってフィリオと戦い、そして今日ブレギーと戦うと、まあ、ここのところ空手の選手と戦うことが相次いでいます。でブレギーがまたですね、空手をベースに今ヨハンボスジムでですね、はい、コースと連日練習してるんですよね。そうですね。でホースのことを非常に尊敬していて、はい、まあ、ホースの記者会見なんか見せてもホースに対してはもうホースっていう感じでやってましたからね、まあ、非常に素直なタイプの選手だなという気がしますね。さあ手が縮まった、まあ、こういう選手が石井館長経験を積んでくるとまた大きな波を起こすことになってきますよね。ですね。森内選手まだ自分の体をですね、はい、うまく使い切れてないですよね。そうですか、もう持ち、そういう印象がありますか。持ち余してますよね。2メーターで120キロでしょ、はい、2メーター2センチ直前の計量で120キロ。そうですね。だからローキックもですね、はい、体がやっぱパンチ怖いから横に入りながらローを蹴ってるんですけど、はい、その分やっぱ体重が乗ってないんですね、正面で当たってないんですよ。あ、はいはいはい、だからもっとフィリオみたいにですね、溜めてもっと膝の先走らせばですね、はい、もっと体重を利用したローが蹴れると思うんですけどね。ガンガン行ってほしいですね。右のストレート、ラウンド終了間際強烈なイグナショフの右のストレート、一瞬ブレギーの顔面をかすめました。様子を見る展開からラウンド終了間際、イグナショフが右のストレート、一瞬ブレギーの顔面を捉えました。やりにくそうですね。まだあのイグナショフのもう一つの武器である強烈な前蹴りというのは出てませんね。ブレギーはガンガン前蹴りとその前蹴りとその前蹴りとブレギーも慎重に踏んでますから。一方ブレギーの技はあのローキック、そういった意味では技的にはローキックの前蹴りという、ね、展開も考えられますが、あとはやっぱりイグナショフのパンチですね、はい。ラウンド2、第2ラウンド、第1ラウンドの立ち上がりはお互い若干慎重でした。独特の状態の構え、おっと左ストレートから右のローキック、ビヨンブレギー。イグナショフのバックグラウンドはムエタイ、ブレギーは空手。これ振り返ってみると石井館長、K1 かつてのチャンピオンでムエタイのチャンピオンならまだ出てないんですよね。そうですね、K1 のなかなかムエタイで勝ってないんですよね。それがどのような何かあるんですかね、やはりね。そうですね、やっぱムエタイっていうのは膝蹴り肘打ちが得意なパターンですから、あれローキックとミドルとかですね、K1 の場合はやっぱり短期間で相手を倒さなくちゃいけない、短時間でですね、やっぱどうしてもパンチ下になっちゃうんですね、イグナショフ選手も今ボクシングのところでノートリングやってるんですけども、やっぱこれにやっぱ一撃殺のパンチが加わるとですね、非常に怖い選手になりますね。本当パンチ強いから怖いですね。まあ、そういった意味でムエタイ選手の中で最も K1 に適合してきている選手がこのイグナショフという言い方をしてもいいかもしれません。そうですね、ブレグリー選手はですね、ちょっとイグナショフ選手のことをやっぱリスペクトしすぎてるっていうか。そうですか。そうですね、もっとガンガンいった方がいいですね、確かにちょっと見ているところがありますね。次のミドルキックをもらいました。ブレグリー選手はね、やっぱ気がちょっと弱いですね。あ、はい、師匠格の放送に言わせるとブレギーに足りないのはあとは経験なんだという言い方をしていましたが、まあ、だけど本当に去年のですねワールドグランプリでもロイド・バンダムと、はい、最後まで、はい、判定試合まで判定で惜しくも敗れましたけどね、はい、いい試合やってるんですよね、だから潜在能力はあるんですけども、やっぱり今石井館長言われるように精神面とかですね、はい、だからまあホーストが言うように経験の部分で、この選手はどういうふうに化けるかですね。左フックですね。ただこれイグナショフがまだその前蹴りなりこう大きな打撃技を出してきてないだけに何か谷川さん不気味な ね感じもしますが、今のところパンチで攻めてますね。攻めてますね、パンチでね、
この後イグナショフがどんな展開を見せてくるか。何しろこのイグナショフの打撃の前に何人もの選手がマットで、あと右のハイキック、ここはブレギーが出してきました。その前にあのイグナショフミドルがいいですね、はい、右のブレギー選手自分が行かないですからね、一旦ガードをほどいたイグナショフ。ここもじりじりと前に出ていくのがイグナショフの構えです。そうですね、右のミドルキック、右のミドルキックです。残りが30秒です。ミドルがいいですね、イグナショフの、はい、このラウンド何発か入りました。おっと右の前蹴りを見せたのはビヨンブレギーです。イグナショフは逆に強いですからね、はい、もう喧嘩ファイトは得意ですから。この選手は相手からダウンを終わった後のニヤッと笑いますからね。これは構えだけ、ミドルかあるいはハイキックか。左ストレートから右のハイキックを見せたのはビヨンブレギー。ディフェンスもいいですからね。右のロングアッパー狙おうとしたところで第2ラウンド終了のゴングです。第2ラウンドは確かにイグナショフがゆっくりとゆっくりとそのプレッシャーを気持ちの面でかけ始めているのかもしれません。リズムを刻むイグナショフのステップの前にブレギーが2歩3歩と後ろに下がるシーンがありました。ワイルミドルがいいですよね。はい、そう、もう一発で冷気圧入りましたね、このアンドで。まあ、毒針と称されるたくさんの武器を持っているこのイグナショフですが、男性が勝った後に見合ったのを見えるイグナショフの不気味な笑みが今日このリング上で見られるのかどうか。第3ラウンドを迎えました。視線をやや伏し目がち、下に落としながら左のストレートジャブ気味に出していくアレクセイ・イグナショフ。森さん、右のフック、はい、イグナショフもねだいぶ表情変わってきましたね、はい、第1ラウンド終わって、こちらに帰ってくるときにですね、はい、ちょっとこう首を振るような仕草を見せましてね、はいはいはい、どうもやりづらいぞというね感じがあったんですが、はい、第2ラウンドは胸を張って帰ってきましてね、だいぶいい感じがつかめてきたという感じがね見えますね。それまではもうセコンド陣がね興奮するような形でね、いけるぞいけるぞという声をね。そうですか、はい、三宅アナウンサーのリポートですが、確かにあの同じ見合っている状況でも谷川さん、何かこうイグナショフがプレッシャーを気持ちの面でかけているかのような、そうですね、そんな先のラウンドでした、はい、あとはこう石井館長が言うところのブレギーが先手を取れるかどうか、そうですね、今みたいに行けばいいんですよね、左から右のストレート、自分の方がですねパワーあるんですから、はい、行くべきですよね。体格的に不満のないブレギーの方です、はい、試合は第3ラウンドを迎えています。ブレギーの第3ラウンドが出てきましたよ。出てきましたね、変わってきましたか、まあ、ヨハンボスの作戦でしょうね、はい、そろそろ行けという。ブレギーはこれ何しろ日々ホーストとスパーリングやってるわけですからね、はい、右のミドルキックを放つ構えを見せました。そしてブレギーはのホーストとの、ジムで練習を行っているわけですが、かつてアンディからも教えを受けたことがあるそうです、はいはいはい、K1 水大会にも出てますからね、そういった意味ではホースとアンディという2人の王者から K1 の技を学んできた選手でもあります。しかしここは前に出てくるのはイグナショフ。しかしローキックを返していってパンチのフックのコンビネーションです。ブレギーです、確かに手の出し方が変わってきたか、この第3ラウンド、イグナショフもちょっと手数が足りませんよね。あ、そうですか、何か手応えをつかめたんではないかという先ほど三宅アナウンサーからもリポートがありましたが、右のミドルに対して右のストレートを伸ばしていったビヨンブレイク、ステップバックしたいアレクセイ・イグナショフ。2ラウンドのこの距離の見合い方では何か谷川さん変わったところはありますか。あのブレギーの方がやっぱり先ほど言ってるようにガンガン前に出てくるようになりましたんで、はい、試合が多いですけど、ちょっとイグナショフの方が逆に手数が足りないですよね。なるほどね、同じ間合いでも2ラウンドとはちょっと変わってきていると、はい、ハイキックかわしたところにローキックを合わせていったイグナショフ、もともとカウンターファイターですからね、はい、あのイグナショフの場合は、プレッシャーかけて先に攻撃させて、はい、そのカウンターを取るのが抜群に上手い選手だったんですけど、
左のローキックを放ちました。そして左の前蹴りを軽く見せたイグナショフ、左のハイキックがかわされます。残り10秒を切りました。右のミドルキック、これは右手で払いました。もう一発、3発目、3発目で脇腹を捉えました。アレクセイ・イグナショフ、右の強烈なミドルキック、このラウンドもラウンド終盤に炸裂しています。2ラウンド若干イグナショフの前に手押されかけてきたリオン・ブレイディでしたが、どうでしょう、3ラウンドちょっと自ら手を出し始めたところで、ちょっとまた形勢の方向が変わってきてるでしょうか。でもこういう風に打たれても前にガンガン出てくるブレイディがいいですよね。真っ向勝負でパワー対決も決して劣ることではないですよね。全然ことないですよね。むしろ体重では12キロになる直線のシナリオのローリオン・ブレイディ、ブレイディが120キロ、イグナショフが 108.6キロ。第4ラウンドを迎えます。2ラウンドから3ラウンドへの流れ、石井監督はどう見てますか。僕、イグナシェフ選手はね、もともと97、8キロの選手だったでしょう。あ、はいはい、でこの1、2年で10キロぐらい増えてるんですよね、はい、これちょっと無理に体重増やしすぎじゃないかなと思うんですよ。あ、そうですか、やっぱ体重たいですよね、それとやっぱスタミナがなくなってますね。あ、実はあの試合前のコメントを取りましてもね、あの去年のグランプリでも自分の一番の弱点はスタミナだと思ったと、そんなコメントを残していたイグナショフです。オランダのまま試合も見たんですけども、はい、なんか3ラウンド過ぎたら急にスタミナ落ちちゃうんですよね。あ、そうですか、コースともね、これあの10秒ぐらいかけてですね、体重を徐々に1年間2キロぐらい増やしてきてるんですよ。そうしたらスピードコースとも落ちないように体重増やしてきてるんですけども、はい、やっぱしあのユナショフ選手急激に体重増やしすぎだと思うんですよね。なるほどね、となるとこれラウンド終盤以降、そうですね、後半はこれブレイギン選手が出てくるとチャンスがあると思うんですね、要はブレイギン選手がいけるかどうかですよね。あ、なるほど、はい、この選手を見るタイプですから、これも見てますよね、はい、ここも間合いは取っています。そうですね、その隙に右のミドルキックを放たれました、出せば当たるんですけどね、はい、合わせてイグナショフが警戒しているのはこのカルデカの魂だと、そうですね、ブレイディのバックを取ろうとしている体のスピリットだと、それが確かにちょっとラウンド終盤になってくると怖いんだよなという話をしていたイグナショフです。ブレイディは、まあ、本当に我慢強さはあるでしょうね、はい、すごく、まあ、気が強いタイプじゃないんですけど、はい、赤色が若干イグナショフ悪くなってきました。コンビネーションまとめていくリオン・ブレギー、場内からのちょっとブーイング、これはどちらに対する谷川さんブーイングでしょうか。まあ、あのイグナショフじゃないですね、つかみも多いですし、はい、ちょっとコントロール注意が流れましたが、はい、手数もちょっとあの足りないですからね、はい、このミドルガンガン振ってくれると思うんですよね、はい、ですね、あのフライングミドルなんですよね、右じゃなくてね、相手倒すのはですね、ただ何かその隙があれば森川さん、イグナショフというのは一発がありますからね。そうですね、やっぱり刺すように飛んでくるあの足技みたいですね、スコーピオン、毒針と歌われているイグナショフの打撃がありますから、何か一発隙ができれば試合は一発で止まってしまいます。左から右のストレート、ビヨン・ブレギー、ブレギーも考えてほしいですね。むしろさっきの3ラウンドの方が出てるような感じですね、お腹が効いてると思うんですよね。そうですか、ね、さあ場内からは両者を煽るこの大きな拍手、左から右にビヨン・ブレギーのパンチは引っかかりません。お客さんがですね、試合に活性化するんですね、ファンリカテイマウンド終了間際のアレクセイ・イグナショフです。さあこの後試合は大きな山を迎えることになるんでしょうか。場内の歓声に煽られ試合はファイナルラウンドを迎えます。第4ラウンド、このパリのペルシー体育館からも、大きな拍手、両者を促す声援が飛びましたが、
もともと東洋の選手とかロシアの選手って細身の選手が多いんですよね。あのウェイブトレーニングっていうのはあんまりやらない選手が多かったんですけども、皆さんもやっぱりあのセカンドアウト、スワニアドア、今年 K-1 王者となる可能性を持った一人であるこのイグナショフですが、ひょっとしたらイグナショフが超えていかなければならないのはこういった最後の最後のラウンド終了間際の攻防なのかもしれませんが、確かにちょっとその表情は疲れたものが伺えます、アレクセイ・イグナショフ。ただこの右のミドルキック一発で試合を決めるだけのものは持っている、ザ・スコーピオン、アレクセイ・イグナショフ。右じゃ効かないんですよね。そうですかね。倒しも左ですね。左ね。その左が当たりそうな気配というのは石井館長はどうですか。もっとね、サスコから左目でバンバン蹴る選手なんですけどね、はい、今日はあの蹴りませんね。右が多いですね。右のミドル、ここも右です。そうですね。右のストレート、これも右。ダメージは与えてるんですけどね、イグナショフは、やっぱり印象が悪いですよね、はい。ロックを引かせました。もうお互い最終ラウンドですからね、はい、ガンガンいってほしいですね。このラウンドで試合が始まります。3分のラウンド、追いかけていくリオン・ブレギー。ブレギーのその最大の武器であるローキックというのは今日、田中さんどうでしょう。次に勝負は与えてないと思いますけどね、まあ、本来もっと大きなローキックを持った選手なんですが、そうですね、やっぱりディフェンス優勝上手いですし、周りの方上手いですから、はい、リズムを取って右のローキック、右のローが出ていくアレクセイ・イグナショフ。あれだけ右のローがですね、はい、嫌がってるんであればですね、その後やっぱりハイキック蹴らないとダメですよね、はい、左のガード下がってますから、はい、右に見せかけて入る、入ると思うんですよね、はい、イグナショフの左の蹴りというのはこのラウンドはまだ出ていません。場内は大きく反応していますが、これも右でした、アレクセイ・イグナショフ。しかし一発が入れば試合が決まるわけですが、右は我慢できるんですね、はい、右蹴って下げて右のストレートとか、右の背後を打ちたいですよね、はい、やっぱハイキックです。あのやっぱミドルが効いてるからあのハイが見えない。そうですね、一発ですね、狙ってましたね。温存してたんでしょうかね。放送席でノリカさんが一瞬呼吸が止まってましたか。止まりましたね。いや今は本当にびっくりしましたね。あれだけ右のミドルを見せられて、そして最後上に持っていった、これが谷川さん、イグナショフですね。やっぱここ一番強いですね。サソリの人差し来ましたね。ノリカさん の, あの足技が出ましたね。出ましたね。まあね、イグナショフは我慢に我慢を重ねてましたよね。確かに今日は K-1 特別チャンネル戦いづらかったと思うんですよ。イグナショフ最大の動き、膝蹴りが使えない分苦しんだのかもしれません。しかし最後右の背後を持っていった、毒針を刺していった、やはりイグナショフの強さというのを垣間見ました。今年 K-1 王者となる可能性を大きに持ったこのアレクサイ・イグナショフ、苦しみはしましたが最後は右の背後一戦試合を KO で決めています。あの右のハイというのは石井勝はやはり見えませんか。やっぱあのハイがいるんですね。だからあのミドルはハイで倒すための右のミドルなんですよ。で左のミドルはですね、左のミドルはあの 右側にレバーがありますからミドルで倒れるんですけど、はい、で右のミドルというのは右のハイ、右のストレートにつなげるものなんですよ、はい、最後の最後出ましたね。地味気ありますよね、やっぱりイグナショフは。アレクセイ・ジョン、プリーズ。体調が完璧に整ってさえいれば今年東京ドームに行く自信はある、そう語っていたアレクセイ・イグナショフ。あの一発の破壊力というのはやはり K-1 王者のティアラをその地上にいただいてもおかしくないだけの破壊力を持っています。アレクセイ・イグナショフ勝利の宣言。Le trophée.
de ce match va être remis par monsieur Hamaguchi de Fuji TV. OK.アレクセイ・イグナショフでしたが、あの右の背景は強烈な印象をこのアレクセイ・パリに残していきました。あの本当にですね、あのイグナショフにとっては別競技だっていうぐらい違うと言ってましたが、今回のルールですね。ただそれでも我慢しながら最後に決めたところがすごいですね。ただその中であの右の背景を見せていった、それがすごいですよね。これがイグナショフの奥の深さであり、最後締めるところは、可能性なのかもしれません。ものすごい右のハイキックを見ました。イグナショフが果たして今年 K-1 チャンプとなることはあるんでしょうか。2002年の新しい K-1 王者誕生を大いに予感させる右のハイキック一戦、イグナショフが KO で試合を決めています。右のハイキックで試合を決めています。